早くからお集まりいただいてて、いつ始まるんだろうと思ってました。でね、救急車来ました。で、比較的早く具合悪くなった方は救急車に入ったんですね。ところがそこから出発しない。これが今の埼玉の医療問題。私ども8年前に吉川春子さんを押し立てて、この問題を初めて県知事選挙の中で大きくクローズアップしました。埼玉県は人口10万人あたりの医師の数、看護師の数が最低だ、47番目だよ、こういう話をしました。実は OECD 主要35カ国の中で日本は最低なんです、ね、OECD の中で最低で、その最低の日本の中で埼玉県は47位ということは世界一最低だということなんですよね。で、そういうふうに8年前申し上げたら、上田先生は10万人あたりでは最下位かもしれないけども、埼玉県って面積の小さい国です、県ですので、面積あたりでいうと全国6位だって言いましたけども、しかし実態としてはその後ですね、選挙が終わった直後、春日部市民病院が9月から小児科と産科の診療を閉鎖するということが新聞発表になりました。8年前ですよ、ね、そしてその年の暮れ12月に秩父市の市長さんが、秩父郡内に第3次救急がないんです、高度救命機能を持った病院がないんです。大里郡の深谷に1隻まで行かないとないんです。で、秩父としても非常に医師不足が深刻ですから、市長さんがですね、秩父市としては自分たちの町からそうした医師を志す若者を、これに奨学金制度を作って応援するというのを、今から7年前ですかね、8年前、その辺ですよ、やったんですよ。で、実は2年前、私キャラバンで秩父市に行きました。そしたら秩父市の保健福祉部長が対応してくれましてね、うちの市で作ったその奨学金、医師の奨学金制度で、いよいよ第1号が来年からっていうか去年だと思いますが、来年から秩父市民病院に入ります。私ね、これ本当に立派なお仕事だと思いました。そしてあと2年後には第2号が控えてます。で、しかもその秩父市民病院では周産期小児科の問題についても、諸山にある埼玉医科大学の小児科部長さんなどを招聘して市民病院の小児科体制を維持する。やっぱりね、こういう工夫を県がね、どういうふうにできるかということが大事だと思います。先ほども出発するまでには病院探してるわけでしょ。すぐそこに独協があるんですよ、ね、近所に病院がいっぱいあるんです。しかし満床であったり救急対応ができない、状況はどうだったか分かりませんけども、そういういわゆる医療設備、医療施策の貧困の中で、いわゆるその新聞でたらい回しってこう言われますが、たらい回しじゃないんですよね。みんなができるのに俺んとこダメ、俺んとこダメって言ってるのはたらい回しですが、どこ聞いてもできません、手一杯です、こういうことでしょ。だからこれを埼玉県政の重要な命と県民の命と暮らし安全を守るということを言うんであれば、この問題最大限取り上げて、みんなしてこれ実現させようではありませんか。ですから医師不足の問題について言えば、一つは奨学金制度をどう充実させるか、それから4年前の県知事選挙の後、4年前も私たちこういう訴えをしましたよね。で、その後埼玉県議会の超党派の議員、全ての議員が議員連盟を作りました。埼玉県立大学に越谷にありますよね、県立埼玉大学、そこに医学部を作ろうと、
こういう議員連盟ができて、今動きがちょっとまだ遅いけど始まってる。でその一方で総合医局制度、あるいは一般大学の卒業生、一般大卒者を医師を目指す学生に対してその後の専門的な教育機関を、これは医科大学を設置するよりはかなり比較的短期で、実践的な力になるという面もありまして、済生会栗橋病院の元院長補佐の本田先生などはこういうことを展開しております。そんなことも含めて医療問題でぜひ、埼玉県政を変えていきたい。子どもの貧困の問題、私たちの暮らしの問題、まさに条件整備をしっかりしていかなければなりません。介護保険料を41歳からずっと払い続けていたのに、いざ自分が必要になるとなかなか1年前、2年待ちというような形で入れない。埼玉県内に要介護度の4と5に限定してみても、ダブリを除いてですよ、ダブルエントリーしているのを外してもおよそ1万ぐらいのね待機者がいるんですよ。金は出してるのにいざ必要な時に、これはもう保険の制度としても失格ですよね。ですからそういうインフラ整備もしなきゃいけない。でこうしたことは実は地域経済の活性化にもつながるというふうに私は思っています。こうした暮らしに密着した身近な生活保障インフラは、これができることによって住民の皆さんの利益になるし、同時にその仕事は地元の業者の皆さんが十分にできるわけです。そういうその地元で働く建設業者の皆さんの背中を押すという面でも、今申し上げたような、地域密着型のインフラを整備する、これはねゼネコンでなくたって十分できるわけですよ、地域で。そうすれば建設産業っていうのはゼネコンの元請けから1時2時3時4時とこうね、重層構造的に段階が作られていて、で一番現場で働いている人に賃金が下りてくる間にどんどんこうやって抜かれてくるわけですからね。地元の企業がきちんと請け負ってやってくれれば、少なくともこの重層構造を短くすることはできるわけです。そして地元の業者の皆さんも元気になる。こういう形で社会保障インフラの整備と地域経済の活性化再生、これをきちんとリンクさせながらみんなで工夫してやっていこう、これが私の政策でございます。さあこうした政策を実現していく上で、一番の根源はこの国が平和であるということです。戦争が始まったら人権もへったくれもないですよ、今本当に70年間世界で192の国連加盟国がありますが、本当にねこの70年もの間戦争はなく、自衛隊が海外に出てって外国人を殺したり、外国の兵隊から自衛隊員が殺されたり、こういうことがなくて済んできたわけです。そして世界の国々、特に中東諸国からは、日本は憲法、平和憲法9条を持つ国として尊敬をされ、親日派が中東の中に多いというのも、そうした平和憲法を皆さんの力で守り抜いてきた、このことの大きな成果だと思うんです。これを今大きく変えようってわけでしょ。エジプトに行って余計なことを安倍先生言ってきてね、ああいうことになってきますと、やっぱりこの国が攻撃の対象になる、こういうことは十分考えられますよ。私が勤務し、現在も隣の清瀬に引っ越しちゃったわけですが、新座には米軍の大和田通信基地があります。所沢にも基地があります。そして入間の航空自衛隊の基地、ここには自衛隊専用病院を作るという計画もあります。本当に今安倍政権の暴走を許し、戦争をする国に
なったとしたら、この国が集団的自衛権の行使によってこの国が攻撃の対象になるということは十分考えられる。そして子どもたちが戦争に駆り出される。これは何としても止めなきゃいけない。こうした2つの柱をきちんと据えながら、私たち短期間でありますが、皆さんと一緒に知恵と工夫を凝らしながら、一緒にこの暑い夏を戦い抜き、そして知事の座に座る、こういう決意でございます。どうぞ皆さん、周りの多くの人に広げていただいて、そういう嵐を吹き起こそうではありませんか。その先頭になって頑張ることを申し上げて、この場からのお訴えとさせていただきます。どうぞ皆さんよろしくお願いいたします。